アームストロング砲って言われる大砲を作ってました。実力で面白いことができる会社。おはようございます。新潟刃物鍛造所の部長の吉澤修です。よろしくお願いします。この会社の歴史はそうですね、350年って言われてて、こう遡り続けると大砲を作ってた時代になる。自分の先祖たちは大砲を作ってたよっていう文献にまさしく残っているような状態です。もう設計図がありまして、これがちょっと長いんですけど、こういう感じで。自分の曽祖父がそう新柄国俊っていう名でやらせてもらってて、多分ですけど人間国宝の一歩手前のところまで行って一応残ってる歴史としてはある。はい、今回作る包丁、はい、もし完成品あれば、はい、ぜひ。このゼオスに関してはまず薄さが特徴的ですね。まずステンレスなので錆びにくいです。ご家庭でもやっぱり使いやすいのかなと思ってます。つい最近始まった鋼材でもありますし、出してる鋼材屋さんとかに聞くとやっぱり、VG10 の上位互換、比較的割合が多い鋼材のものの上位互換なんで、切れ味とか錆びづらさとかもやっぱ兼ね備えてる鋼材なのかなと思っています。どういった種類の絵なんですか？黒炭になりますね。硬くて少し比重があるんで金属との相性がいいんですよね。重心が真ん中に来やすいというか、重心が入り口の付近にないと短時間でも疲れやすい包丁になってしまうので、そうならないように黒炭選んでます。こっちは鋼なんですけども、切れ味のところのメンテナンス性としてはやっぱりその鋼に勝るものないのかなっていうふうに思います。自分的にはやっぱり使っててゼオスの方が家庭でも使ってる身としてはやっぱり結構使い勝手がいいんですよ。今のは厚みですね。刃先の厚みと背中の厚み。基本研ぎ手の人がうまかったらあんまり厚さとかあんまり関係ないんですけ
極端に薄すぎるのはあれなんですけど、大体 2.5 が上手に研げる厚さなのかなっていうふうに思います。3本。よいしょ。青森県のいいところか、自分はやっぱり生まれ育った町なんで過ごしやすいですよね。自然はいっぱいです。ねぷたも出てたりします。ただ青森市の方じゃなくて弘前にもねぷたっていうのがありまして、太鼓叩いてたりしてます。扇形になるんですけど、自分たちの団体はちょっと人形で出てるんですけど、8月の頭から7日までずっと続けるんで、その時だけなんか人口密度異常です。人ガラガラなのにその時だけは人いっぱいいるんで。じゃあ次削りの方に。よし。社長また出てくるんですけど、教わったのがやっぱり人の手触れるところだから、そこだけは普通に以上にやっぱり綺麗にしておいてほしいっていうのは常日頃言われてるんで、ここの部分とか背の部分に関しては気使いますね。
カニエ・ウエストっていうラッパーが好きで、その人が言ってたんですけど、若いやつからしかアイデアは生まれないっていうのがすごい好きで、古い人たちからのアイデアって多分歴史の一歩でそこは歩めるんですけど、それ一歩刻んだらその次は多分若い人たちだなっていうのは思ってて、自分より年下の子は何人か入ってきてくれてるんです。で、頼もしいことはやっぱりこの上ないんで、やっぱ自分の若輩者ですけど、自分がやっぱりそこの6年間だったり7年間だったりするものをやっぱ後ろに預けて、どんどん綱渡ししてこう進んでいけたらなとは思ってます。もう次焼き入れで、ちょっと炉を温めてる間あるんで、ゼウスの刃付けと絵付けをよろしくお願いします。カメラです。マチュー共済って読むんですけども、相手のことを思ってすればやっぱり自分たちも救われる、お互いに良くなるっていうところを目指している現会長か父親の言葉です。これは祖母が書きました。今92ぐらいだと思います。まだまだ現役で今も書き続けている最中だと思います。
研ぎ面がちょっとガタガタだといい包丁作れないので面直してました。ある程度の厚みとある程度の薄さっていうちょうどいいバランスのところを抜かないとやっぱりいい包丁になりえないのかなっていう感じはします。根元と刃先って同じ細さなんですか？あ、そうですね。鍛造時点でもうここの部分は同じ厚みに全体的に同じ厚みにしておかないと。なんでここがやっぱり難しいですね。こう厚いんで。ああ、厚いです。で先端は薄いんで。ここは磨きの工程になります。しっかり揃えてあげて。ね、こういうボコボコってした粗い削り跡からこういう感じに。いい感じに仕上がってきてますか？順調な感じです。少し細かい面になってます。なんでさらにちょっと磨き込むような作業になってます。この真上の蛍光灯にこう反射すると、はい、引っ込んでるとこだったり傷目が見えて、それを目印にちょっとずつ落としてるような感じです。ああ、だいたい完成前でこんな感じです。
はい。あ、いいよ。ごめん。ダマスカス模様です。あ、そうです。軟鉄と鋼を組み合わせた母材になるので、はい。模様が入ってるものはうちらがやっぱり得意としてる分野ではあるものですね。積み重ねて圧着してミルフィーユ状にしないとあんまり出てこないんで、鍛造の中でも単節っていうちょっと今見せてない部分になるんですけど、いろいろな鋼材をこう積み重ねてこう圧着してっていうのは多分社長までのレベルの人はあんま見たことない。ちょっと頭の中覗いてみたいって思うレベルで、やっぱそれは思いつかんわっていうのがあるんで。切れ味に不満があるとああいう感じで戻っちゃいます。やっぱり納得のいく切れ味じゃないとあんまり出したくないですよね。
であとは冷めれば完了です。自分の曽祖父の今まで刀剣で取ったいろいろな経歴になります。戦時中を生きてた人になるので、終戦となって担当を一回辞めるんですけども、総理大臣の命により刀剣審査員となる。実際に作った刀を審査する人になります。その後に日本美術協会より伊勢神宮真剣を5振り奉納しました。儀式とかで使ったりっていうものの刀になります。1から10まで全部書いてもらったんですけど、すごいですよねでこっちが新潟家の大砲のお話とかになるんですけども、大砲作れって命令された時、津軽藩の、拝命を仰いでアームストロング式大砲を作って上納していると。自分の先祖たちは大砲を作ってたよっていう文献にまさしく残っているような状態です。の設計図がありまして、これがちょっと長いんですけど、こういう感じで、ここが噴出口で、おそらくここから鉄球を入れて、で先に詰めてる火薬で、ここにおそらく火縄、徐々に着火するようなものを入れて、で爆発を起こして大砲を発射させてたと思ってますこういったところ楽しいな、やりがい感じるなと。刃付け後のやっぱ切れ味が自分のモチベーションにつながってる感じがします。切れ味の感触として変ですけど、普通であればなんかラフランス切ってるような感覚、本当に切れる時って豆腐みたいな感触感じないなっていうのがいい包丁だなっては思うんで、商品がいいところっていうのは打ち込めるんで、今はその時はやっぱり無心になれるんで、目の前のことに集中していいものを作り上げるっていうところだけ考えると、やっぱモチベーションが上がって自然と喋らなくなるというか、余計な思考が消えていく感覚ですかね。それでいいものができれば最後の時に喜びが来るような感じですね。地元の百貨店とかに研ぎ直しを預かる機会があるんですけども、四半世紀作ってるっていうお客さんがいるんですよね。40年ぐらい使ってるってお客様と接してる時にも2柄じゃなきゃダメだって言っていただけるのとかも、やっぱそういう時に続けてよかったとか、楽しいなとか、あとはもっと頑張ろうとかって思える。もっと繋いでいかなきゃいけない。自分と同い年、もしくは下の人たちに使ってもらった時に、自分がおじいちゃんになった時に40年使いましたとかって聞けたら、やっぱり間違ってなかったのかなっていうふうに思えるかなっていう、多分それ目指して頑張ってるんじゃないかなって思います。人間としての理想像が自然と父親なところはあるかもしれないです。すぐやっぱ認めるんですよね、人のことを。やっぱり自分にできないことをできた人に対して本当にすごいなみたいな、心からやっぱり褒めてくれるっていうのは積み重ねていかないと出ないものだなとは思ってるんで、間近で見てきても自分まだまだだなとかって思わせてくれる、まだ叶わないなって思いますねご自身会社としてどういった立ち回りをされているんですか？基本的には後輩とかが仕事の内容とかできることとか切れ味とかの指標の役割になるのかなとは思ってます。ここまでいけば。でそこから先を追い込むのはやっぱ自分なんで、それ以上はいけないですけど、やっぱその手前のとこまでは引っ張っていってあげたいとは思ってるんで、そういうふうに常考えてます。実力で面白いことができる会社、包丁だけですけど、包丁の中でもやっぱ面白い、使いやすい、オールマイティーに行きたいなとは思ってます。やっぱりいいものを作って気に入られたいっていうのは多分根底にあるので、それを目指してやってるような感じだと思います。